ここです。スウェーデン・ストックホルム在住の私がサステイナブルな北欧ライフ、留学や海外進出を支援するチャンネルです。For those who are interested in what I'm talking about but don't really understand Japanese yet, then you can click the subtitles button. If you could help me put in the Swedish subtitles or Korean subtitles or any other languages, I will be super happy.ストックホルムに住んで大体4年半くらいになるんですけど、元留学カウンセラーでスウェーデンでは動画マーケティングのお仕事をしたりしていました。私自身ライフスタイルをもう少しサステナブルに変えられないかなっていうふうに思っていて、スウェーデンに住んでると自然にサステナブルな選択肢が選べるようなシステムだったりとか形があったりするんですね。やっぱり日本語のリソースっていうのは結構限られてるなっていうふうにも思いますし、私自身まだまだビーガンでもないですしベジタリアンでもないし、プラスチックもたくさんあるんですけど、残念ながらでもこういうふうに学んで調べて北欧に住んでるスウェーデンに住んでいるからこそ分かるようなポイントだったり視点っていうのを皆さんにシェアしたいなというふうに思っています。今日はインプットについてお話しします。やっぱりインプットってすごく大事だなと思うんですけど、人間分からないこと知らないことに関してはまずそもそも無関心関心すらも抱けないですし、好きか嫌いかも全然分からないんですよね。自然に近いスポーツ、サーフィンだったりとかハイキングとかをするとやっぱりどんどん目に見えて環境が壊れていったり、私たちが作り上げてきた消費社会がちょっとまずい方向に向かっているっていうのがひしひしと感じられると思うんですね。日頃そういうふうにどんどん情報も得られるように、日本にいてもどこに住んでいても得られるようになってきたので、私が今実践しているで皆さんもすぐに始められる3つのインプットの方法を紹介したいと思います。セプちゃん来ました。セプちゃん登場。こんにちはって。セプです。で、1つ目はドキュメンタリーです。やっぱドキュメンタリーって映像だったりとか音だったりとかでかなりなんていうんですかね、感情が動きやすくてアクションが取りやすいメリットがあると思います。ただデメリットというか私がちょっと躊躇してしまうのは、見るためのエネルギーがすごく必要な時があるっていうのがあるんですよね。やっぱりかなりインパクトが強いのでちょっとしんどいなみたいな時は見れない時があります。なんですけど、その中でも見やすいものがあるんですけど、それがミニマリズムっていうドキュメンタリーです。多分ネットフリックスとかで見れると思うんですけど、ジョシュアさんとライアンさんっていう方、男性の2人がいろんな家族だったりとかジャーナリストの人、それからサイエンティスト、起業家、アーティスト、建築家、それからブローカー、ウォールストリートのブローカーだった人までにもインタビューしたりとか話を聞いたりして、ミーニングフルなライフスタイルを送るにはどうしたらいいのかみたいなことを突き詰めたドキュメンタリーになっています。もちろん 100% 賛成っていうわけではなかったんですけど、でもそれを見終わった後にすぐメルカリに登録して、その時日本にいたので2015年かなで、私が持っているいらない使っていないアクセサリーだったり小物っていうのを全部売りました。それぐらい見てよかったなっていうふうに思います。2つ目は The Game Changers っていうドキュメンタリーなんですけど、これは私実はまだ見てないんです。でも今見たいなっていうリストの中の一つなんですけど、これはスポーツ栄養学っていう視点から見たサステイナブルなんですよね。やっぱり動物性のタンパク質、例えばチキン食べなさいとかお肉を食べないと筋肉がつかないとかスタミナがつかないっていうお話をよく聞くと思うんですけど、そこをサイエンティストの人たちがそうじゃないかもしれないっていう風な話をするドキュメンタリーのようで、これちょっととても見てみたいなっていう風に思っています。なので見たことある人はぜひコメントで感想を聞かせてください。で、やっぱりドキュメンタリーは1時間2時間で結構なオールインしてしっかりとはい受け入れ体制みたいな感じで見なきゃいけないんですけど、でも私が普段やっているのはどちらかというと2番目のポッドキャストになります。でポッドキャストはラジオみたいな感じですね。無料で聞けるトークショーみたいな感じで、一般の方だったりとか表舞台に出てる方がホストしてらっしゃるものなんですけど、で私ポッドキャストもう7年以上ずっと聞いてるんですけど、やっぱり今
携帯ずっと見たりとかパソコンで仕事をしたりっていう方がすごく多いと思うんですね。でそこでこう一旦スクリーンから目を離して聞きながら何かできるっていうのがすごく私は好きで、例えば家事をしながらだったりとか散歩しながらとか通勤しながらとか、今ステイホームの方が多いと思うんですけど、でもそういうような空いた時間とか何かしながらでも聞き流せるようなソース源なので、結構私は好きで聞いてます。しっかり作られたプログラムっていうよりはカフェでなんか隣の人たちの話をちょっと盗み聞きするようなゆるい感じで聞けるので、そういうスタイルでやってる方が多いので私は好きです。その中で私が聞いてよかった5つのポッドキャストを今日は紹介したいと思います。1つ目、バイリンガルニュースです。これはマミさんとマイケルさんが毎週世界の話題のニュースを独自のバイリンガル会話形式で日本語と英語で紹介してくれているんですね。で彼女と彼は一切スポンサーをつけずにやっていて、バイアスがかかっていなかったりとか、いろんなトピックを自由に扱えるっていうのが彼らのプラスポイントかなと思っていて、で結構緩めにどんどん話を週4なんか1回4つのトピックかなを話してるんですよね。聞くこと自体は全然無料なんですけど、アプリを買って購入することでサポートができたりとか、あとは彼らがこうグッズを作ってるのでそういうのを買ってサポートしたりもできるんですけど、そのアプリを使うと文字起こしが見れるので、最近はなんかもう勉強のツールのなんかアップデートもあったみたいなんですけど、そういうふうに読みながら聞きながら読みながら聞くことができるので、すごいおすすめです。英語の勉強にもとてもいいと思います。でやっぱ日本語が分かればなんとなく英語で何言ってるのかも分かると思うのでおすすめです。2つ目は Ideas for Good です。でこれは社会をもっと良くするデザインマガジン、社会をもっと良くするアイデアマガジン、エディターさんたちが欧州の方に、研修旅行みたいな形でいらっしゃって、いろんなところに話を聞きに行ったりとかしたものインプットを踏まえて、いろいろシェアしてくれているオンラインマガジンプラスポッドキャストになるんですね。これも日本語なので結構聞きやすくて情報収集にいいかなというふうに思います。3つ目は Good Together です。これは 100% 英語になるんですけど、アメリカの Brightly っていう企業を立ち上げたローラさんとリサさんが、やっているポッドキャストなんですけど、エシカルに生きるっていうのは簡単であるべきであって、サーキュラーエコノミーとは何なのかとか、ゼロウェイストとは何なのかとか、スローファッションって何とかっていうようなトピックをこう話してくれているものです。多分アップルポッドキャストの中の何だったかな、コンシャスコンシューマーランキングかなんかの1位になったとか言ったかな。なので結構聞いてらっしゃる方も英語圏の方だと多いと思うんですけど、これも私が結構気に入って聞いているポッドキャストです。4つ目は The Minimalists です。これはさっき紹介したドキュメンタリーで紹介したジョシュアさんとライアンさんがやっているものなんですけど、グッズギャザーに比べると、女性が2人だったんですけど、今回は男性が2人で、日々の、思うことだったりとかミーニングライフとはみたいなことをこうミニマリストの視点から話してくれているポッドキャストです。グッド&ソーシャルっていうポッドキャストです。カーシアさんとマウレンさんっていう女性2人がやっているポッドキャストなんですけれども、社会起業家の方々にこういろいろ会話形式でインタビューをしているもので、いろんな業種の方々とのお話をしているので、これも面白いなと思っていて、例えば環境にいいものっていうのをこうやろうとしているサービスビジネスをこう応援したりとかっていうような発掘系のポッドキャストになっているので、これは私も最近見つけて聞き始めたポッドキャストになります。以上がおすすめの5つのポッドキャストになります。3つ目はインスタなどのソーシャルメディアでいろいろフォローをするっていうことです。情報を発信しているインスタグラマーの方だったりとかインフルエンサーの方っていうのもたくさんいますので、それをこうやっぱり情報がどんどんこう流れてくるようにするんですね。インスタってこう気軽に見れるじゃないですか。ドキュメンタリーみたいによしじゃあ2時間頑張るぞみたいにして見るものじゃなくて、ふっとこう見やすい位置にあるものなので、それを
こうそういう風な考え方を持ってたりとかアイテムだったりでこう埋めていくっていう、こう巻き込んでいくみたいなのが最近私はやっていることで、素敵だなと思うインスタグラマーの方が2人いるんですけど、1人ははるか栗山さん、2人目は夏子松山さんです。ではるかさんは日本に住んでいらっしゃって、ヨガとかサーフィンとか、それからオーガニックコスメとかっていうのを中心にアップしていて、で夏子さんはアメリカかなにカリフォルニアかなに住んでいらっしゃって、ゼロ・ウェイストっていう視点だったりビーガンっていうところをフォーカスして配信していらっしゃるんですね。やっぱりお二人ともスタイルがすごく素敵で、なんていうのかな、心地よいシェアの仕方をしてくれている方々なので、私も見て癒されています。であとはこう特定の方をフォローするっていうのもそうなんですけど、ハッシュタグ自体をフォローするっていうこともインスタではできるんですね。で私がフォローしてるのはサステナビリティとかエシカル、コンシャスコンシューマー、Yay for Earth、エココンシャスとか、そういう単語をハッシュタグで、フォローしています。でそうするとどんどんやっぱ情報が流れてきて、面白いなと思ったらこうインプットが増えるのでいいかなと思います。私もインスタグラムをやっているので、ぜひ、高校エングストロームで検索したり、ここの下の概要欄から飛んでフォローしてくださったら嬉しいです。はい、今日はドキュメンタリー、ポッドキャスト、ソーシャルメディアのフォローっていう3つの視点から、インプットを増やせるという話をしました。この他にも例えばセミナーに参加したりとか、それから今はウェビナーっていうんですか、オンラインでの情報を得られるトークショーだったりもありますし、 YouTube もありますし、ウェブマガジンとかもたくさんあるので、そういうのをどんどん読んだりとか手に取ったりしてインプットを増やしていただけたらいいかなと思います。で私も駆け出しで意識を変え始めたばかりなのでまだまだなんですけど、皆さんが実践していることだったりとか、これやってみますとか、これやってみたよとか、これ見てみたよとかっていう感想などがあればぜひコメントをください。それをこうみんなでシェアして勉強をこうどんどんつなげられたら面白いなっていうふうに思います。日本人がこんな風にスウェーデンで生活してるんだ、面白そうっていう風に思ってくださった方はぜひチャンネル登録と、あといいねボタンをお願いします。あとベルボタンも押してくださると配信するたびに連絡がいくと思います。では今日はここまで。ヘイドー。